森澄夫の俳句、棒丹の百のゆるるは湯のように、白梅に昔昔の月をかなおぼろにて寝ることさえや懐かしき、桜咲き、あふれて海へ雄物川。 三月夜産毛生えたる貝の山見渡して我が晩年の山桜鳴門見て讃岐幕衆渦をなす猿すべり美しっかりしよさごおり。 億年の中の根性皆難てひまわりや起きて妻すぐ母の声おみならに今の時すぐ盆踊り送りびのほも消えたり耐えも消え 秋の近江霞みて誰にも頼りせず眼鏡外してやむ十月の風の中西国のあぜまんじゅしゃげまんじゅしゃげ冬空は 一仏もなし八ヶ岳雪国に幸運でこの深まなざし寒鯉を雲のごとくに食わず買う夢はじめうつつじめの鷹一つ ジョヤの妻白鳥のごと湯あみおり明るくてまだ冷たくて流しびな飛騨のよう大きくしたる牛ガエル